皆さんこんにちは。ここは南海なんば駅です。今回なんですけど、はい、関空特急って言っていいかな、まあ、関西空港まで行くね、はい、特急ラピートに乗っていきたいと思います。なんかロボットみたいな電車なんですよ。で、まあ、関西人なのにまだ1回しか乗ったことないということで、今回はね、まあ、高校生でということでね、ちゃんと紹介していきたいと思います。なんば名物地球儀ということでね、はい、やっております。ただいまの時間がですね、こちら、はい、7時25分ということでね、はい、もう早朝でございます。早朝でございますね。僕の今日の朝起きた時間は5時ということで、5時50分かということでね、はい、眠くなっております。もしかしたら寝ちゃうかもしれません。絶対寝ないようにします。ということでね、今回は、難波駅から、途中の泉佐野駅まで、特急ラピートに乗っていきたいと思います。では本日も最後までよろしくお願いいたします。今回はですね、この大画面みたいなスクリーンに書いてある、はい、ここ8時発特急ラピートアルファベータか関西空港行きに乗っていきたいと思います。さあ、奥の方から見えてきたのは、はい、空港線やね、まあ、関西空港に行くラピートですね。いや、かっこいいですね。本当にすごいですね。前のラビューの動画でも紹介したんですけど、豪華な特急って宇宙船みたいな顔多くないですか。で、なんかね、ここ、はい、なんかね、切り刻んでますね。はい、なんか刀がぶち込まれたみたいになってますね、ここ、はい。はい、で、なんか尖ってますね、これ。連結器ないですね、尖ってるから。やっぱり刀がぶさって刺さってますね。で、ライトがこれすごいんですよね、はい。3つ、なんでここについてるんだってね、普通ここら辺につけるはずなんですけどね。やっぱりこの、なんかデザインみたいな、いいですね、結構。はい、ということで早速車内の方へ入っていきます。今回乗車する号車は一番後ろ6号車ですね。はい、2対1のシートが並んでいますね。東海道新幹線 N700 系のグリーン車みたいなんですよね。はい、わかります？で、座席の、はい、柄はですね、なんと豹柄ということでね。あ、机の紹介ですか？あ、坊ちゃんですね。これ、はい、机の紹介していきたいと思います。ノートパソコンが置けるぐらいの太さですね。はい。で、お弁当1個分置けるぐらいですね。まあ、駅弁買って乗ってもいいんじゃないかなと思いますね。あと、匂いがすごくいい匂いでしたね。で、肘掛けじゃないわ、なんかありまして。で、腕掛け。で、リクライニングはこれぐらい倒れますね。なんか左にちょっと、左と右に出っ張ったところがあってよかったです。はい、シェードはこれぐらいです。窓が大きすぎてね、シェードもでかいんですよね。窓って丸いのって結構珍しくないですか？地下鉄丸の内線であった気がするんですけど、気のせいですかね。はい。はい、南海電鉄ラピートの専用チャイムを聞いて、列車は南海難波駅を発車しました。この先難波駅を出るとですね、新間宮、天ヶ茶屋、どっかの駅ミスタードーナツに止まります。どっかの駅でですね、これラピートとすれ違いましたね。ラピートとすれ違いってなんかかっこいいですよね。ロボット同士がな並ぶっていうね、なんか面白いですね。これ多分天ヶ茶屋だと思うんですけどね。天ヶ茶屋、お茶、はい、なんもないです。で、ただいま通過しているところが車両基地でございます。どこの車両基地か分かりません。とりあえずラピートが止まっています。はい、次の車両基地はどっかの車両基地です。そして奥の方に見えてきたのは、はい、見てください皆さん、イオンです。奥の方から見えてきたのはですね、イオンですね。僕、イオンが大好きな人間ですね。イオンのフードコートでご飯食べるってめちゃくちゃなんか良くないですか？僕、フードコートでご飯食べるの大好きなんですよ。だから皆さんまた誘ってください。お願いいたします。そして列車はどっかの駅を通過しております。次はどっかの駅だと思います。さあ、やることがなかったのでですね、足をめっちゃ伸ばしてみました。めっちゃ伸びるんですよね、足が。やっぱりすごいですね、スーパーシートってね。はい。で、どっかの駅を出ました。次は泉佐野の駅ですね。そしてこれ、奥の方に、お城が見えたんですよ。何城でしたかな？ちょっとようわからないんですよ。はい。ただいま、今は、どっかの、貝塚駅を通過中です。貝塚駅はですね、水間鉄道っていうね、ローカル線と乗り換えることができます、多分。はい、高架区間に上がりました。そして、あべのハルカスが見えております。はい、なんかいつの間にかですね、はい、どこやったっけ、泉佐野駅に着いてましたね。はい、あっという間でした。28分間ってめっちゃあっという間なんですよね。はい、悲しいです。そして前にいるのがですね、寺尾くんっていう方ですね。楽しかったです。はい、ということで、なんかおる、すごい。ザザンや、ザザン。ザザンプレミアムってやつかな。結構レアじゃないかな。
はい、ということで特急ラピードが発車していきます。これまで乗ってきた特急ラピードが発車していきます。いやかっこいいですね。うわーロボットや、ロボット。ああこのモーターもいい、モーターもっていうかな、かっこいいな。やっぱり加速速っ、びっくりするほど加速速いですね。ということでね、はい、お見送りが完了いたしました。ですね、ラピート乗ってみた感想はですね、はい、快適ということでね、やっぱり座席や氷柄、まあ、大阪をイメージ、ね、させるね、はい、特急電車の中座席でしたね、はい。また乗ってみたいと思いますね。まあまあ、まあ、テスト終わりとかにね乗ってみるのもいいと思いますね、はい。今回はですね、はい、特急ラピュートのね、はい、あのプレミアムじゃスーパーシートに乗ってみたということでした。はい、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバーイ。